はいどうも、ケッキングです。今日ですね、ウィニングポスト9、2021続きやっていきましょう。2018年9月の1週からナイトスペシャル引き継ぎありでやってます。さあ、9月の1週、ローレル万世。この後はね、海外行きます。ローレル万世はまあちょこちょこ使っていこうかなと思います。で、ケーキング再び、はい、そんな感じっすかね。じゃあ行きましょう。ケーキング再び人気ないね。マジ。まあとりあえずネクストで微妙か。ローレル万世1番人気2着。はい、2周はレースなし。さあ、キング花車、そしてロゼ2戦目やね。あとはキングロックデビュー。さあ、花車どうすかね。まあここはネクストでいいかな。勝ったか。で、次凱旋門いきます。ロゼ1番人気。ロゼ勝った、いいね。で、ロック、ザパールロック、シーザースターズか。さあ、いよいよ直線の攻防。キングロック先頭、差を広げにかかります。オープンアルバータ2番手、手応えはどうか。さあ、2歳どうすかね。あと 200m、 後続を完全に引き離したキングロック先頭です。このまま押し切るか。2番スピード S 以上が欲しいですね。今のところね、 A プラット B はいました。はい、キングロック勝ち。さあ、9月4週どちらでもシーザー、そしてキングトーン、ゼファステイヤー、キングダマールやね。まあ頑張ってほしいね。4周どうする。とりあえずキングロゼが勝った。そうやね、まあ海外行ってもいいんですが、どうする。海外か。キングロゼ、まあ1600、2000、まあこんな感じいきますか。あとはキングロック、そうっすね。まあ1600サクッと使おうか。はい、あと OK で、こっち、ケーキングマリア、まあこれにぶっ込みたいですね。足毛旋風か、巻き起こしていく。はい、じゃあ進めていきます。どちらでもシーザー初戦かな。キングドン勝ち。さあ、ゼファーステイヤー、シュバルグランカ5着。まあダイジェストいくか。さあ、直線に入りました。どうだ、ダマール先頭。しかしその差はわずか。粘り込めるか。
外から接近、キングダマール、あと 200m、キングダマール、追い上げてきた、ワグネリアン、ここでやってきた、キングダマール、粘り込みを図ります。OK、勝てるね。よし。キングダマール、1着、2着はワグネリアン、3着にエポカドーロ、これが G1 馬だ、キングダマール。さあ、とりあえずね、3冠取れるか。OK、各所。さあ10月、光ゼファー、ダートゼファー、キングクイーン、スノーキングでキングロックか。光ゼファー2着で、ダートゼファー、海外は初っすね。ダートゼファーはキングクイーンで、スノーキングが多かったか。さあザパールロックいけるかな。お、勝ちと、いいね。ザルカバティアラ、初、そしてローズキングも初。あ、でもローズキングはねスピード B なんですよ。でキングクイーン、あとは花車、凱旋もいきます。まあどうっすかね。バルトガイスト、そしてエネイブル、まあ有名どころ結構いますね。いいね。花車が、はい、能力はこんな感じ。精神伸びたね、だいぶ強くなったね。そしてキングバラ、まあこれまだよくわかんないですね。でゼファー再び、闘志、キングロック、スピード A プラス、まあもうちょい欲しいね。さあ、ザルカバティアラ、はい、まあここは練習練習で、キングクイーン3着。さあで花車、人気ないね。まあダイジェストで、どうだ花車。うわー厳しいか。グッとこんかな。あー来ないですね。はい、厳しかったですね。はい、エネイブルさすが。さあ、キングバラ、キングバラ勝った、スピードあるか。でゼファー再び、2番人気リスグラッシュ、確認する。絶対王者ですからね、ゼファー再びは。負けることは許されない。ゼファー再び先頭です。このまま押し切るか。2番手はアルバート、よし勝ちました。ゼファー再び完勝、2着はアルバート、強いね。ゼファー再び、さあレコード叩き出していく。 OK で天皇賞秋いきます。ザルカバティアラ、海外2戦目、でどちらでもシーザー、これも2戦目で、キングドーン、あとはケイキング再びか。キングバラやね、
スピード A か。まあ国内だと使うのはまあそこそこ戦えますね。まあ、ただいいです、引退します。キングバラ、はい、引退で。序盤だったら使うんですけどね。はい、 OK と。ザルカバティアラ、うわ微妙か。どちらでもシーザー。さあドーンは決めてくれるか。 OK。 さあで K キング再び、微妙やね。 K キング再びは引退っすかね。弱いっすね。花車、そしてローレル万世、アーテミサボード、キネマグラス、キングダマール。あ、これ使わないといけないですね。絆投手と心配機能強化入れようか。ちょっときっちり決めたいよね。誰もが未知の舞台、いざ三冠へ。ダマール、ダマロタ、はい、まず投手 OK。 で使います。はい、これで3000いけます。あとはドーンが勝った。1300から1900か。フェブラリーステークス行こうか。はい、これで行きましょう。で K キング再びが微妙と。2500から3000、2500から3000か。使いづらいね。マイナス300でも2200っすからね。そうやね。まあちょっと焦らず行きましょうか。焦ってもしゃあないですねこれ。2500から3000か。癖強いな。さあ、花車一番人気、ここは行ったか。ローレル万世、まあこれ練習っすね。はい、よくやったね。さあ、アーティミスサボード、ボードはねウィジャボから取ってます。4コーナーをカーブして、さあこれからです。アーテミンサボード先頭、残り 200m を通過して、先頭はアーテミンサボード、2番手はグルービット。アーテミンサボード差を広げる。アーテミンサボード1着、アーテミンサボード3勝、はい、まあまあ、2着はグルービット、3着にミヤコベスト、これは桁外れの強さだ。アーテミンサボード、さあとりあえず勝ち。ガッツンと来たやろこれ。はい、まあまあこれは OK ですね。よし、まあ次、そしてキネマグラス OK、 勝ちました。まあキネマグラススピード S ですからね。他も結構高かったよね能力。キングダマールが一番人気で、フィエルマンか。勝てるかな。ダイジェスト来い、ダマール、うわ届かんかこれ。あー無理やね。フィエールマン強いね。でユーキャンスマイル、ここで敗れたか。
まあダマールは引退っすね。めっちゃいますね。どちらでも C じゃザルカバティアラ。ザルカバティアラね、一応スピード A プラなんですよ。精神 G で瞬発 D でさ、勝負根性 E。 ここはもう引退やね。光ゼファー、そしてダートゼファーで、キングドーンで、スノーキングスピード S。 まあこれもそこそこ強いですね。スノーキングもで、まあキニアグラスもそこそこ強いです。あとはキングロック、これもスピード A プラスか。で、ソシアル、ゼファー再び。わあ、ソシアルマジ。ガイアースじゃん。さあ、天の尺。盾の名誉をつかめ。お祭り男。お祭り男。ソシアル2200から3200か。じゃあ2200使おうか。はい、これでいきましょう。あとは OK かな。ザパールキング大丈夫。アーテミサやね。アーテミサ、まあ隠せっすからね。海外持ってってもいいんですが、どうすかな。サートルナーリアか。まあいいね、行きましょう。で、絆一つ余ってる。ケイキングマリアね。はい、これに使いたいっす。よし、オッケー。さあ、まずはどちらでもシーザーとザルカバティアラ。ここは微妙っすよね。キングクイーン厳しいか。光ゼファー、ただ衰えどうすかね。光ゼファー最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。残り 200m を通過して、まだいけるか。アドバンテージをキープ。後ろはどうか。後方から一気にボイーズヒーロー光ゼファー1着。光ゼファーも強い。2着はボイーズヒーロー。ゼファー再びも強いけど、ロビンオブナバ。世界の強豪相手に見事な勝利を収めました光ゼファー。まさしく日本が世界に誇れる馬です。この賢くないけどさ、力でねじ伏せていくスタイルいいね。はい、マイル取りました。まあこれ嬉しいね。マイナス400っすからね、ここ。ダートゼファージャスティファイ。ちょっと見たいよね、これ。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。残り 200m。先頭は依然としてジャスティファイ。2番手はマッキンゼー。ジャスティファイ、先頭だ、ジャスティファイ。はい、さすが。まあ負けるとこ見たくないですからね。スノーキング、そしてキネマグラス。あ、 OK、 スノーキング勝った。さあキングドンいけるか。2着か。まあなんかスピード A とかなんですかね、キングドンは。さあ、ロック、グランアレグリアか。一番人気、ちょっとこれ見たいね。ここに勝てれば結構期待できる。あー、でもロックいいよ。あー、でもかわせんか。厳しいか。1600で勝てればね。
悪くはなかった。ロック、まあ A か A プラくらいはあるかもしれない。さあ次ゼファー再び頼むぞ。レディオロが2番人気、そしてアルバート。今回アルバート結構活躍してますからね。はい、ゼファー再び来てます。見せてやれ。まあ、やっぱ強いですね。メジロゼファー超えたね。超えたやろ。よし、連勝中。アーリントンミリオンも3連覇してますし、まあ、安定感抜群っすよね。ケイキングイット、あとはケイキングワンダー、遅めっすね。まあデビューはここでいいね。まあ焦るじゃないですね。ロゼ、ゼファステイヤー、機種は変えたい。そうやね。まあ遅め。いやいいや、はい、これで。さあ、キングロゼでゼファステイヤー。 OK、 勝ちました。まあゼファステイヤーはコツコツやってるって感じですね。キングロゼ、はい、あとは最速マイル、ザ・パールキングがデビュー。ザ・パールキングデビューか。はい、あとはソシアル。で、ゼファー再びジャパンカップ行って、ありますね。はい、これでいきましょう。さあ、キングロゼ勝ちました。ロゼ結構やれるか。最速マイル1番人気。さあ、直線に入りました。最速マイルって、サトルダリアに負けたやったかな。ラブズオンリーユーが来てる。いや粘れ。最速前、そうか、その辺に負けるか。でシェーングランツか。なるほど。まあ良くはないな。さあ、ザパールキング、ザパールモンジとレーリンクか。いいね。4コーナーをカーブして、さあこれからです。ザパールキング先頭、残り 200m、 後続はまだ後ろ。ザパールキング先頭です。
このまま押し切るか。2番手はレッドジェニアル、完璧です。はい、ここはサクッと見せました。2着はレッドジェニアル、3着にエルシカラード、これは物が違う。ザパールキング、2歳今のところなんと見えないですからね。ちょっと大当たり欲しいよね。ソシアル、まあ、ソシアル引退でもいいっすね。はい、でローズキング、お、そっと刺す。ソプサスに勝ったか。ロゼやるやん。まだスピード分かってないですね。まあとりあえずホープフル行って、1700から3100、これ楽しみっすね。凱旋もいけるんじゃねえかこいつ。まあとりあえずこの辺から動きたいですね。はい、ホープフルだけいきます。あとはアーテミサ、キネマグラス、放牧出すの忘れてましたね。まあこういこうか。でザパールキング、1900から2800、いいね。1900から2800か。とりあえず、あ、ホープフルもね、まあ使いたいんですが、2000使って、こっちは？ケーキングラモーヌ。ケーキングラモーヌか。ケーキングラモーヌって、ケーキングラモーヌ。スピード A のこれやね。じゃあ、で、ザパールキング。これね、一周放牧出したいんですよ。で、その後、ホープフル行きたいですね。はい、ここ放牧出して、これで行きましょう。さあ、ローズキング。勝ちました。スピード B です。ローズキング。アーテミサ、ボード、スノーフランケルデビュー。で、ローレルキング。あとはゼファー再び。ローズキングはね、まあ、これ引退するので、はい。もうお任せで。さあ、ジャパンカップ。世界を倒せ、お祭り男。はい、ゼファー再び。さあ問題来た。あと3回か。ケーキングマリア、まあとりあえずこいつっすね。今使いたいですね。やっぱスピードが大事。足毛旋風巻き起こせ。あとはこのダートマイルも、一応ね、柵越えありです。はい、じゃあネクスト。
さあ、アーティミサボート、サートナリア、そしてワールドプレミアか。いや、ここ勝ったら嬉しいっすけどね。まあ、ネクストで。2着か。さあ、スノ・フランケル。フランケルになれるか。フランケルの子です。第4コーナーをカーブして、さあ、直線コースに入りました。ムーリリ、先頭。あと 200m。ムーリリ、このまま振り切れるか。残り 100m。うわ、厳しいか。手はスノ・フランケル。ムーリリ、この馬で決まりか。先頭はフランケルにはなれません。2着はスノーフランケル、3着にオートリウエッジ、見事に勝ちました、ムーリリ。さあ、ローレルキング、ローレルキングも引退か。これちょっとさ、レースいきます。これ熱いよね。メンバー激アツ。レース行きましょう。今年も東京競馬場の芝 2400m に世界の一流馬が集結しました。海外のトップホースを相手に、ここはぜひとも日本馬の力を示したいところです。さあ、いよいよ国際 G1 ジャパンカップの発走です。さあ、最後は大外枠のアデイ・イン・ザ・ライフ。ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。アルバーススタート、ドレッドノータス、この馬も好スタートを切りました。ダッシュよくアルバート行きました。まあ怖いのはさ、アーモダイスね、もちろん。フェイムゲーム、後方からもう一度先頭から見ていきましょう。アルバート先手を取りました。2018年取ってるのもアーモダイです。カプリ、内からはゴールドアクター、その外にアーモンドアイ、奇跡でしたよね。すぐ後ろにピエールマン。この辺りで各馬第1コーナーをカーブして第2コーナーに向かいました。1番人気のゼファースタタディ、現在先段です。その外アーモンドアイ、奇跡、スワブリチャードね。スワブリチャード、そのうちに続いています。シュバルぐらいだっけ。4着はすぐ隣にビッキーロケット。 1000m を通過、少々スローペース。後方の馬は届くでしょうか。先頭から最後方までおよそ10馬身、手止めのない展開になりました。アーモンドアイ、前走に続いてここも連勝なるでしょうか。内からはルックトゥワイズ、並んで5号アデイ・イン・ザ・ライフ、シュバル・グラン、この馬もこのグループ。最後方にフェイムゲーム、各馬がターフの上を駆け抜けていきます。前の方からもう一度見ていきましょう。この辺りで各馬大欅の向こう。さあ、アーモンドアイも絶好調、絶好調というか、まあ投手燃えてる。カプリ3番手、ゼファースタタディ、 B 位置です。さあ、ここからどうか。アルバート先頭、しかし後続との差が縮まってきました。さあ、ゼファー再び来てるんですが、どうだこれ。いや、捕まるぞこれ。いや、粘ってると。よし、勝ちました。レイデオロが強かったですね。これが世界の実力だ、ゼファー再び。はい、ゼファー再び勝ち。歴史変えてこ。アーモンドアイ、奇跡、スワブリチャード。まあまあ、レイディアルが来てるんですけどね。はい、オッケー、勝ちました。よし、虹も金も銀も蹴散らしていく、ゼファ再び。さあ、ケーキングラモーヌ、まあ、スピード A でしたね。で、キネマグラス、まあ十分勝負できますね。ローレルキング、頂点へ変幻自在、夢は終わらない、東証。おー、東証かっこいいね。
はい、ということで今回はここで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。